自分の負けた試合見ましたらやっぱ勝てないですね。そうですか、こういうのは、まあ、レスラーがこう勝てないっていうのは良くないと思うんですけど、はっきり言ってどうやってやったら勝てるのかって本当に聞きたいですね。なるほど、グラジエーターに資格はないのか。2冠です。したがってベルトは2つ。黄金のベルトを田中が奪還できるのか。僕がそのグラジとやるときに、はい、僕はこう田中は信じてるからベルトを守れと、僕は守ることできなかったんですよね。この時はまあ正規の田中こう敵対してますけど、この時は本当田中にベルトを取ってほしかったですね。会社がどんな形でさっき言ったみたいハヤブサを扱おうが、はい、ファンは田中がエースだっていうふうに思ってるんでね。でしょうね。そしてグラジエーターはまさに今やスーパーインディーの頂点の男とでも申しましょうか。とにかくこの人の強さというのは際立っています。そうですね。虎視眈々とベルトを狙います。田中、さあ序盤の攻防。当然これ金村さん、はい、体の上ではグラジエーターなわけですから、田中の脳裏にあるのはどういった戦法ですか。当然もう田中も本当こうなんていうんですかね、一直線の選手なんで、性格も、もう自分がやってきたことにこう誇りを持って自信を持って挑んだんじゃないですかね。なるほど。そういうもう下手な駆け引きはしないですから、田中は。いわゆるこの人は玉砕男ですからね。敗れるときはコッパみじん。しかし正攻法でいきますこの田中。だから森田さんが引退されて2年間、ウィングでは僕で FMW の正規軍で田中が中心になって、ある程度盛り上げたっていう自信は持ってるんですよ。いや、ある程度どころかかなり盛り上げたと言っていいと思います。でそれを、保坂や肥土、中川浩二たちやってきたんでね、これ報われてもいいだろうと思っても、やっぱりその時現れるのがヘッドハンターズであり大家でありグラジエーターなんですよね。常にね、常に行く手を阻むような格好で、ちょっと一昔前だったら本当前線するだけでこうマスコミの評価やいろんなファンの評価が良かったんですけど、今はそれが許されないんですよね、前線止まりで。やっぱり今本当にこの壁を越えないといけないんですよね。この辺りのいわゆる田中の気迫ってのはすごいですよね。ラリアット一発、体当たりで落としました。飛ぶか、ちょっとロープに引っかかった部分が残念。スピードが足りなかった、足りなかったですね。まあそれもやはり気負う部分というのがこのタイトルマッチにあるわけですね。このベルト の初代チャンピオン決定戦が僕と田中だった、田中はこのベルトどんなことがあっても欲しかったと思うんですよ。大仁田さんの最後の付け人で最後の弟子ですから、それが取れなかったと、僕に取られたと、で僕からグラジにこういう形で回って本当に欲しかったと思いますよ、このベルトでしょうね。グラジのラリアット一発ということになりました。まあとにかくこのグラジ資格が全くない。この体が飛ぶんです。この体がトップロープを超える。もう今のでもダメージはってすごいですからね。まるでダンプカーが飛び込んでくるような、どうしようもないところでのボディースラム。ぶっ壊し合って感じですね。クラッシャーです。クラスターバトル97、18日のメイン、グラジエーターの前に田中は沈没か。机を持ち出した。だからファンの反応もそうなんですよね、こう勝てないだろうと思いながら心のどっかで田中がどうにかしてくれる、で僕とやった時は金村がどうにかするだろう、でもやっぱりダメなんですよね。どうやっていけば勝てるのか、さあ苦しみながら今田中が起き上がりましたが、このテーブルをどう使うというんでしょうか。グラジエーターが今トップロープに備え付ける。このまま、まさか、うわー、田中これは全く逃れる術なし。正面からちょうど脳天のところがその形通りにボコンとへっこんでます。あんなへっこみ方するんですか、あのテーブルは。そしてグラジエーターが机をジャッジした。しか
しもうすでに流血は帯びただし、田中このままではこのままではこのまま決着してしまう。これは何か金村さん嫌な予感がしますが、グラジエーターが見せるあの投げ捨てのボムということになるんでしょう。いきなりも飛ばしますね。いきなり来るんでしょう。うわジャンピングのラリアット、これだけでも痛い。ましてや流血を、おびただしい流血を見ている田中にとってはまさに2階からダンプか。そして出た、場内の客がどよめく。さあこのままのボム、このままのボムが、うわっとかわした、田中かわした、田中かわした、うわー迎撃だ。田中自身も一回これ食らってるんですよね、札幌で、はい、だからであと僕の試合も見てるんで、はい、絶対に危ない、警戒してるとは思うんですよ、このこれですよ、ロープ越えでまさか来た、世にも世にも壮絶なこのロープ越えボム。金村さん、はい、田中のダメージが痛いほどこの放送席にも伝わりますが、まあ、僕もこれ食らったんですが、なんで死なないのかと思いますけどね、自分自身にも田中にも、余裕の表情はチャンピオンです、グラジエーター。いや、おそらくグラジも余裕はないと思います。余裕じゃないんだ、あれは一体次の手を考えて、そしてあの椅子が何かに使われる伏線である。もし田中が地獄の淵から這い上がる、はい、もしグラジがこの試合余裕を持ってたら、はい、この前にも足をすかれてますよ。そうですか、どんな試合でも全力で潰すのがグラジエーだと思ってますから、ね、椅子攻撃は血液が飛び散り、血痕が付着している。試合ってよりも潰してる、ただ単に潰してるような感じですね。殺し合いになりました。ちょっとこれは選手生命にも、私は何かこれ影響するのではないかと思われるほどのその田中のダメージ。大仁田が引退して1年9ヶ月、田中は本当に成長しました。本当に当時は若手の有望株、その一人に過ぎなかった田中が今や堂々たるメインイベンター。しかしまだ早かったのか、しかしまだグラジエーターには遠く及ばないのか。グラジが強すぎるんでしょうね。そうですか、このまま本当できるんじゃないです。本当にどうにかしないといけないのは本人たちなんですよね、僕である田中である、はい、成功法の田中、今それが裏目に出た格好でパワー殺法、なすすべなくグラジエーターのペース。どんな時でも田中の目っていうのは知らないんですよ、はい、でもさっきちらっと見たらあれですね、目もちょっといってますね。言ってましたか、どんな時でもギラッと相手を睨むんですよこいつは。普段は本当にこんな温和な人がと思わせるほどの田中、ファイトになるとギラッとした目をするという田中が、その目もちょっと今死んできてるのか。グラジも徹底して潰しにかかってますね。全く容赦なし、この辺りはやはりプロ根性、これがタイトルマッチだ、これがチャンピオンだ。田中どうするんだ、よく見ていた、ラリアット、一瞬の反撃が何かライオンの尻尾を踏んでしまったような、何ともなかったんですね。あそこは流れが一緒かあると思ったんですけどね、帰って牙を抜かせてしまったような田中の反撃。コーナーの机はまだ使われずに放置されたまんま、しかしグラジの脳裏にはあれを利用することは入っているはず。なだれ式で投げ捨ててきました。さあこうなると金村さん、田中がちょっと心配です。そうですね、内容の絵ではあっさりとグラジでもいい展開ですが、グラジがいたぶっている、いたぶっている、カウント2。何かこう田中が頑張れば頑張るほど泥沼に入っていくような、そうですね、本当ようやくあの机を利用した。おーっと田中ダメだ、しかし田中がリアット、
もう一つ、この頑張りが、田中生きるか生きないかはここからだ。トップロー、ミサイルキック、背後から大仁田越えを目論むその田中、そう気持ちがあるから逃げないんでしょうね、精神で戦ってますね、もうすでにこれは気力の戦いになりました。2人で大仁田さんを超えたっていうふうに言ってるわけじゃないですか、はい、もうブラシの目線はすでに田中ではなくて大仁田いってるわけですからね、そのままどうにか自分に向けさせないし、よくやってますよ。しかしカウント2はまだ余裕があるでしょう。ブラジのダメージはそんなないですね、はい、一方先ほどの本当に深いダメージから田中は少し回復したと見ていいんでしょうか。どうしよう、これサンダーファイヤー狙ってますけどダメですね、大仁田のあの方向のサンダーファイヤーを狙っていきましたがダメ、あっさり決まるのか。おっと、まずこの大仁田さんを超えたって一瞬だけでしょうね。はい、しかしアッサムモムの威力は強烈でした。今日すでに机にひたたかの点を打ち、そこへの集中攻撃に、まあ懸命に返します。金田さん、はい、戦っている者同士、はい、今の田中が心境がよくわかると思いますが、本能でも立ち上がって、このアッサンボマ、しかしどうでしょうか。いやーすごいすごいすごい、僕はあれで沈んだんですけどね、はい、田中の意地を見た思いがする、田中の意地を見た思いがする、俺はメインイベンターなんだ、これはどうだ、カウント2、意地返してきますね、大仁田最後の付き人、俺はメインイベンターなんだ田中。神風はサンドを狙ってる感じ、狙ってますね、場内もそのどよめき、ここで神風アスポンのボムを振ったならばちょっと選手生命にも響きそうな、そんな予感を感じながら今地獄の淵から帰還しようとするのか田中、田中の逆襲だ、いった、これは見事ですね、投げ切りましたね完全に、このサンダーファイヤー叫びましたね、はい、声は場内の声でかき消されておりますが、明らかにサンダーファイヤーという声を発した田中です。来たー、田中行ってくれー、いやーっとバランス崩れたー、いやつ、ここまで精神が行ったから、まあ、力がなかったんでしょうね、はい、かつての大仁田がしかし乗り移ったようなその田中、立ち上がってロープの反動を利用してキック、まさにパンチ、まだ余裕があります。グラジ、グラジのダメージはそんなないはず、はい、ないでしょうね、おそらくはグラジにしてみれば今受けているという格好になってるんでしょう、相手の技を受けていると、それも余裕を持って受け止めているという格好なんでしょう。ラリアット、肉体勝負はあまりにもハンディキャップがあるか、しかしそこに真の意味を見つめるならば、田中の今日の成功法はこれはすごい、カウント2、グラジエーターを、グラジエーターを悩ませろ田中、このボムはしかしまたバランスが崩れた分田中にはきつい、そして3つしかし決まってしまったグラジエーター勝利、両者が疲れ切りました。敗れた田中に金村さん一言、声はかけられないですね、最後はスタンドオムの2連発でしたが、もうこれは立ち上がれなかった、もう無理でしょう、
終わってみればマグラジュエーター完勝ということになります。手を挙げたのは両雄の大矢でありますが、